携帯電話をお持ちの方はマナーモードに設定の上、通話はご遠慮ください。ご理解とご協力をお願いいたします。次は石神でございます。お出口は左側です。Thank you for using the Enoshima Dentetsu line. The next station is Ishigami, EN2. 次は柳小路でございます。お出口は右側です。The next station is Yanagikoji, EN3. 鵠沼でございます。お出口は右側です。The next station is Ugenuma, EN4. 次
園でございます。お出口は左側です。湘南海岸公園駅は電車とホームの間が広く空いているところがありますので、お降りの際は足元にご注意ください。 The next station is Shonan Kaigan Koen, EN5. 次は江ノ島でございます。お出口は左側です。この電車は4両編成です。2つ先の腰越駅ではホームが短いため、一番前の車両はドアが開きません。一番前の車両にご乗車で、腰越駅でお降りのお客様は一つ後ろの車両からお降りください。 The next station is Enoshima, EN6. この電車は4両編成です。次の腰越駅ではホームが短いため、一番前の車両はドアが開きません。一番前の車両にご乗車で、腰越駅でお降りのお客様は一つ後ろの車両からお降りください。そうだね。次どこ？いいじゃん、いいじゃん。これです。次どこ？次はね、今06っていう江ノ島ってところですね。こっち側に鎌倉に行くから、次は07。腰越え。今どこ？今06。06。何がすごいな。なんで行くのあっちに？挟めないよね、下入ってる。あ、そうだね。出せばいい。そこにこう手をかからない。いや、ここに入って、歩いちゃってますから、そこに入らせて。おいおい、じゃあ、そこに入らせて。だから抱っこしてる。じゃあ、そこに入らせて。
ああね、やっぱ乗れなかった。お待たせいたしました。次は腰越でございます。お出口は後ろ3両左側です。腰越駅は電車とホームの間が広く空いているところがありますので、お降りの際は足元にご注意ください。The next station is Hoshigoe, EN7. The platform at the next station is shorter than this train. The doors on the left side of only the last 3 cars will open. なるほど。自分がやると。いつでか知ってますか？出るよ。まだ出ない。降りるのは1、2、12だ。12だ。8000って思うんだけど、8000の駅から降りて、そこに多分ね、時間が早いから分かんないけど、ちょっとクリームとかしてると、いろんなお店があるはず。でも電車だから早いよ。車だから歩きたいか。次は鎌倉高校前でございます。お出口は左側です。まだ10時でしょ。The next station is Kamakura Kokomae, EN8. こ
右側です。そうよくわかった。 The next station is Shichirigahama, EN9. さっきから教えてた。トンネルも通ったし、いいじゃない。このコースに来てよかった。海も見れたしね。涼しいし。涼しいしね。明日暑いのかな。なんか蒸し暑いから多分。電車は揺れるもんなんだ。電車は揺れるもんなんだ。明日がすごいね。明日35度だから。今日はね。じゃあ運転手さん。半分乗って終わり？そうだ。途中で降りて。半分乗って終わりだね。本当でした。まあね。次は稲村ヶ崎でございます。お出口は右側です。 The next station is Inamuragasaki, EN10. 手道がないからね。今日から動いてるから動いてる。申し訳ないね。そこが一番揺れる。次が10。12だよ。今が10。大丈夫か。あと2つだよ。川桁キラ59分なしです。お、違うでしょ。色で。あ、本当だ。あれも始まる。そしたらああ、いいね。
夏だし。川から駅お待たせいたしました。発車いたします。前髪だけ切るかもしれない。あ、そうなんだ。お待たせいたしました。次は極楽寺でございます。お出口は右側です。江ノ電からのお願いです。携帯電話をお持ちの方はマナーモードに設定の上、通話はご遠慮ください。ご理解とご協力をお願いいたします。The next station is Gokurakuji, EN11. お願いいたします。ただいまの電車は先の輸送線の線形中止いたしております。ホームで発生したり、一緒にしたり、次で降りる。で、黄色い電車が来ます。事故申し込みお客様のご協力お願いいたします。あ、車庫だ、車庫。見てよ、車庫。ほら、車庫。そうだ。ああ、本当だ。江ノ電いっぱい止まってんね。極楽寺、お出口は右側です。次かな。そうそうそう。これの出番かな。こんにちは。じゃあこれ一緒に。ダメって言ったのに。無理。トンネルくぐるよ。もうくぐってるけど。なんか食べる人。持ってる。一緒に持ってる。次は長谷でございます。お出口は左側です。長谷駅は電車とホームの間が広く空いているところがありますので、お降りの際は足元にご注意ください。The next station is Hase, EN12. 反対です。左側です。左側です。大仏、口先です。足調べすぎて。離れて。先降りていい？先降りていい？あ
浜由比ヶ浜でございます。お出口は右側です。 The next station is Yuigahama, EN13. 次は和田塚でございます。お出口は右側です。わらずかです。お出口は右側です。開き扉ご注意ください。次は鎌倉終点でございます。横須賀線ご利用の方はお乗り換えです。お出口は左側です。 The next station is Kamakura Terminal, EN15. まもなく鎌倉終点でございます。お忘れ物のないようご注意ください。江ノ島電鉄をご利用いただきましてありがとうございました。 We will soon arrive at Kamakura Terminal, EN15.